日本語コンテッペイ、日本語学習者の皆さんをいつもいつもいつも応援するポッドキャスト。今日はパトレオンについて宣伝させてください。はい、皆さんこんにちは。日本語コンテッペイの時間ですね。よろしくお願いします。パトレオンについて宣伝させてくださいって言いましたね。宣伝というのはアドバタイスのことですね。アドバタイスさせてください、コマーシャルですね。今回は、ちょっと特別ですね、宣伝 CM コマーシャルということで、パトレオンについて話します。よろしくお願いします。パトレオンね、 PATREON 違う、 EON か、パトレオン、はい、パトレオンというサイトがありますね。そこで、僕はパトロンを募集しています。スポンサーですね。スポンサーというか、個人スポンサー、ドネーション、ドネーター、いろいろな言い方ありますけど、応援してくれる人、僕をサポートしてくれる、サポーターの方がいいかな、サポートしてくれる人を募集しています。そしてすでにね、多くの人が、サポートしてくれています。ドネーションというとあれですけど、意味としては日本語コンテッペを続けるためのお金ですね。やっぱりお金があると続けられます、ね。続けられるので、もし皆さんの中でね、日本語コンテッペをこれからもずっと続けてほしい、ね、いろいろ日本語でもっともっとたくさんのことを話してほしい、もっともっと毎日日本語を聞きたい、そういう人がいたら、ぜひ少しで大丈夫ですから、5ドルとかね、みんなが5ドル、ずつくれれば、それは大きなお金になりますからね。それぐらいでスポンサーというか、サポートよろしくお願いします。皆さんのサポートによって日本コンテッペを続けることができます。ポッドキャストは基本的には無料ですね。ただです、フリーです。でもこういう方法で、少しずつね、お金を得ることができます。 YouTube とちょっと違いますからね。ですのでよろしくお願いします。日本語コンテッペイ .com、 あ、でもそっちよりはてっぺい先生 .com ですね。てっぺい先生 .com、 こちらのホームページからパトレオンのページにも飛べるし、日本語コンテッペイパトレオンっていうふうに検索をすれば出てくると思いますので、ぜひぜひ皆さんよろしくお願いします。今回はちょっと宣伝ね、この宣伝に使わせてもらいました。次回からはまたいつも通りの日本語コンテッペ for beginners 戻ります。よろしくお願いします。ありがとうございました。また次回よろしくお願いします。またね、またね、またね